簡単。すごい燃えますね。どうこれ。燃えよる、めっちゃ燃えよる。ちょっとこれ座るんや。めっちゃ良くない？いいですね。違うみたい。また歌ったら怒る。ハミングやったら怒らん。歌ったら怒る。こんな人がおってくれる気まだ2人だけとか怪し1すぎる。人やったら、絶対放火までですよ、こんなん一人でしょったら。怪しい。それはあれや。